はい、どうも、ゆうれんチャンネルです。ですね、今回はですね、スクリーンでの映像をやろうと思ったんですが、できなかったので、ビデオカメラで撮ったやつで放送いたします。すいません。はい、こちらです。はい、こんにちは。ゆうれんチャンネルです。ですね、今回ですね、闇夜のストレイキャットが降臨しています。グリーンノイズも降臨しているのですが、とりあえずまず闇夜のストレイキャットの方が時間がギリギリとなっておりますので、闇夜のストレイキャットバステットですね、バステットの究極の攻略をしていきたいと思います。でですね、フレンドはこれで、パーティーはグリーンバディ、テキーラ、クシナダ、ルシファでいきたいと思います。テキーラで今陽性でですね、ちょっと痛いダメージがもらってしまうと思うのですが、ダメかな。なのでですね、少しちょっと変えていきましょう。負けてしまうと大変なので、負けないようにですね、一回でもテキーラでいきたいと思います。陽性キラーを持っていますので、こいつもちょっと危ないかな。闇毒性耐性を持っているゴッドストライクでいこうと思います。問題はですね、重力が2体だけってなってしまうんですが、ちょっと危ない。てか、あれですね、スピクリができるかがちょっと危ういですね。できればスピクリしたいのですが、スピクリできないかもしれないんですが、すいません。優先順位としてですね、このバステットを先に倒した方がいいかと思います。しかしながらですね、こいつですね、少し爆発が痛いので注意した方がいいです。近くにいて爆発が少し痛いんですが、少し痛いのでですね、注意した方がいいと思います。軽くいくと死んでしまうと思うので、安定でいきましょう。ちょっと外れてしまいましたね。ミスです。ミスショットです。やばい、当たりませんでしたね。すいません、間違えました。すいません。ちょっと角度つけすぎてしまいましたね。怒っちゃいましたね。すいません。ミスですね。これで亀が出てくる場合もあるんですが、よかったですね。万全にが出てきましたね。よかったです。これは当たりですね。とりあえずこんな感じですね。それが出てくるとラッキーということで、ちょっとですね、ちょっと少しですね、全然スキルダメもしてない状態なんですが、挑もうと思います。全然スキルダメもしなくていいのかちょっと不思議ですが、わかりませんが、スキルダメをすいません。スキルダメしないでいきましょう。そうですね、重力を持ってないキャラが2体いるのが、重力
持ってないキャラが似ているのがですね、ちょっと痛いということになってしまいますが、多分いけると思うので大丈夫だと思います。というようにですね、まずはですね、はい、このようにですね、こうですね、はい、次のターンで倒したいんですがね。よし、倒しました。ではですね、次のステージなんですが、これですね、中央にバセドがいるような形になってしまうんですが、ですね、それちょっと使ってしまいます。ここで、はい、よし、いい感じになりました。よし、ゴッドストライク連れていけば結構意外に強いので、バステロの際はですね、連れていくことをおすすめです。連れていくことをおすすめします。ゴッドストライクはいればですね、フレンドにいればですね、おすすめしたいと思います。すいませんね、ちょっと下になってしまいました。はい、さあ、それはですね、地味にちょっとダメージが痛いので気をつけてください。はい、地味にダメージが食らうので、そうですね、負ける心配というかですね、今後ですね、ちょっと危ないかなと思います。あれ、危ないですね、バグったと思いましたね。はい、ということで、はい、あとはですね、倒したので軽くいきたいと思います。ちょっと痛いですね。取りましょう。スピクリが無理でしたね。よし、ということなんですが、こうしても分かりやすいかな。もっと近くにします。全然減らないんですが、しょうがないですね。ダメージボールが出てきてしまうとちょっと痛いですね。はい、これ忍者ですね、ダメージボール出してる。
ばいですね。少しやばいですね。ここでですね、金が取れるので、これですね。はい。とりあえずですね、あとはダメージに当たらなければ大丈夫だと思います。取っちゃいました。失敗しちゃいましたね。はい、ここまでいったと思うのですが、はい、ないかな。よいしょ。よいしょ。地味に当てても全然サソリに対してはですね減らないのでですね、地味に当てるよりはですね、こういうクシナダとかルシファーとかを持っているプラズマとかですね、砲撃ですね、友情コンボにこればっかりは頼った方がいいと思います。はい、そうしないとあまりダメージが与えられないので、ね、特にいいのがですね、ホーミングですね。ホーミングが与えられれば結構いいダメージが与えられると思うんです。今回は言ってもダメージ与えられないと思うので、こういう感じで言った方がダメージ与えられたと思うので、はい、これでですね、弱点をどんどんヒットさせてですね、それで安定の攻略を狙っていきたいと思います。はい、これでいいダメージが与えられればいいんですが、はい、しょうがないですね。これはしょうがないですね。はい。こういう感じでですね、結構いいダメージが与えられました。よかったです。はい。間違った。よいしょ。で、これで、よし。はい、終わりました。なんとかスピクリはですね、できなかったのですが、なんとか究極をクリアできました。はい。このパーティーでですね、このパーティーでクリアできました。このパーティーでクリアできました。よかったです。はい。ということなんですが、降臨と、はい、ノーマルのコンティニューで2体落ちました。ということです。結構安定して、これは落とせますので、結構、はい、落上げと言いますか、運極にする人は少ないと思うのですが、運極にしても悪くないモンスターだと思います。マインスイーパーとしても結構ですね、はい、そこそこですね。はい、バステッドなんですが、バステッドをすいません、間違えました。はい、よいしょ。はい、バステッドですね。バステッドということで、こういう感じにはなっていますね。はい、にゃんここ乱心で、進化後は妖精キラーとアンチダメージオールがつきます。はい、ちょっとステータスは低めですね。でもですね、神川ですね、はい、このように攻撃はとてもあります。しかもバランス型です。で、マインスイーパーとですね、ダメージオールですね、減ってしまうのですが、いいと思います。ヒットポイントもそこそこあるので、2万ぐらいいくのでいいと思います。育てる価値はあると思います。はい、で、これで終わりにします。さよなら。ご視聴ありがとうございました。ですね。では、ありがとうございました。バステットの
究極攻略でした。バイバイ。